出題コンセプトルール3分3段とエントリーである今説明を受けていますが、高崎さんどんな点に注目でしょう。はい、そうですね、石川選手これまでフライ級とかスーパーフライ級で戦ってたんですけども、はい、これ今回バンタム級に上げてきてまして、はい、まさにこの次の試合で王者が決まる階級なんですよね、うん、レッドのバンタム級。はい、そうです。で、まあ、実績自体は石川選手すごくあるので、はい、まあ、このまあ、まさに殴り込みなわけですよ、うんうん、その殴り込みのこうインパクトを見せれるかどうかっていう、うん、そこですよね。はい、対するはユットゼロ、まあ、やっぱ絶対本人も意識してる、そうでしょうね。はい、第一ラウンドが始まりました。こちらはもういかにも明太という雰囲気で始まってきましたが、ね、雰囲気はさっきと全然違いますね。全然違いますね。はい、ほとんどフットワークを使わない両選手です。ユットゼロ選手も8月に、大分の大会で、判定負けしてるんですけども、はい、その試合の戦いぶりが宮田プロデューサーの目に留まって今回の出場決まったということなんで、はい、ちょっと そこも楽しみではあるんですよね。そうなんですか。まあ、昨日の計量の時にもとにかく私のテクニックを見てほしいとね、何度もこのユットゼロは言ってましたからね。石川選手がやっぱカーフ蹴ってるんですよね。すごい流行りっていうか、はい、ユット選手最初オーソドックスで始まってたんですけど、すごいサウスポーに守るし、はい、またオーソドックスかな、はい、そうですね。やっぱ蹴り重いですね。重いですね。前蹴りを見せた石川、ユットのミドル。石川選手は肘だけじゃなくてパンチキックでもいけるところを見せたいというふうに言ってますので、やっぱり新しくノックアウトを主戦場にするというところにこうかなりモチベーションがあるようですね。あ、そうなんですか。だからその辺がこう試合にどう出るか見てみたいんですけども、はい、首相撲ブレイクです。はい、やっぱムエタイは最初結構見合う展開が多いと思うんですけど、まあ、このタイトルマッチは3分5ラウンドですけど、基本的にやっぱ3分3ラウンドでノックアウトレッドルールやってるんで、そうなるとやっぱこう、まあ、ある程度行くとこは行かないと、そうですよね、はい、差が多分つけれないと思うんで、そこら辺もこのノックアウトを主戦場にしていくっていう部分では、まあ、注目ですよね。今度はまたサウスポースタイルに変えたユットゼロ、ラスト30秒、あっという間に第1ラウンド残り30秒を切りました。残り10秒です。やっぱこのタイ人ってやるとタイ人ってこう空気の持ってき方がうまいっていうか、どうしても自分もこうゆったりしちゃうんですよね。向き合うとそこはもう無視して、はい、結構だからそのタイ人が K1 とか出たりするとよくやられちゃったりする部分があるんですけど、みんなやっぱこうペースが違うんですけど、どうしてもやっぱこういうムエタイルールだとどうしてもこうみんな合わせちゃうんで、そうするとやっぱりこうなかなか攻略するのは難しいですよね。確かに第1ラウンドなんかそういうこのユットゼロの雰囲気になんとなく石川が合わせてるかなみたいなね。そうですね、ね、よくムエタイに勝ちたければムエタイをやるなっていうふうによく言いますよね。いや本当にそう思いますね、はい、もうそこで勝負したらやっぱりもうこの戦績ふざけてるんで、大体みんな124戦とかなんで、はいはいはい、やっぱり普通にやったら厳しいっていうか、やっぱりこう自分を出していった方がいいなと思いますね。タイ人でやるならなおさら、はいはい、そういう意味ではもっと、まあ、石川も、ね、決して若い選手ではないですけども、ガンガン行った方がいいってことですかね。そうですね、結構もう攻めてもいいのかなというふうに思いますね、うん、はい、第2ラウンドが始まります。ノックアウトに新たな戦いの場を求めてやってきた石川です。
第2ラウンドが始まっています。対するはユットゼロ、スイッチしていきますが、現在はサウスポースタイル。右に伸ばした。あっと、この辺りは抜け目なくユットも来ます。うまいですね、見逃さないですよね。本当そうですね、カイジのそういうところやっぱ本当すごいですね。足も動かせ、足も動かせ、ローキックを見舞う石川です。ユット選手は来日して7年になるらしいんですけど、はい、タイ勢の戦績はフライ級王者で、はい、今もバンタムなんで、よく太る選手が多いじゃないですか。基本的にはみんなちょっと太りますよね、日本に来ると、はい、まあ、トレーナーが主なんで、太る人が多いと思うんですけど、はい、まあ、そんなにだから、うん、まあ、練習も練習というか体を動かしてもいるんだろうなっていう。そうですね、本当に。それでとにかくバンタムにとどまっていると、ね、うん、もう見た目でこうもうザっていう感じじゃないですけど、こう、はい、在日のタイ人って結構もう、はいはい、緩い選手多いんですけど、はい、本当に結構しっかりやってきてるんだろうなっていうのは伝わりますね。やっぱこう動きに無駄がないんで、結構みんなこうあんまり練習しなくてもできちゃう部分ってあるんですよ、体重が。あ、そうなんですか。無駄に疲れて疲れないんで、うんうん、でもやっぱそういう中でもしっかり練習してるんだろうなっていうのは伝わってきますね。そう、なんとか攻略したい石川です。ちょっと石川もどうなんでしょう、松川さん、攻め手がないっていうんですかね。ちょっと攻めあぐねてるっていうか、やっぱこう、やりにくいのかなっていう感じですね。この、はい、うん、相手のペースになっちゃってますね。あ、この第2ラウンドもあまり石川の攻撃的な場面が見られている印象はありません。タイジンはこれ飲み込むのがうまいというか、まあ、本当に選手もよくタイに練習しに行くんですけど、はい、みんな大体戻ってくるとキックパンツになってたりズボンをまくったりしちゃうんですよ。でも本当にそれぐらいこうムエタイとかタイってこう、うん、感化されるぐらいなんかこう偉大なものがあるんで、あ、うん、これはまあ映像とかだと多分こうなんでいかないんだってなっちゃうんですけど、はい、選手としてはちょっとこう分かる部分もあるっていうか。あ、そうなんですね、うん、あ、リングに上がるとその空気に包まれてしまうみたいなところがあるわけですか。そうですね、もういつの間にか自分もムエタイをしちゃってるみたいな。はこれ完全にこう遊ばれてるわけじゃないですけど、ユット選手も余裕を持っちゃってるのかなって。そうですね。おっと、これはいいパンチが決まった。こういうところにつけ込んでいきたいんですが、もう第2ラウンドが終わってしまいました。いや、本当に時折石川が攻めるんですけども、なんか全体的にはね、松川さん、ユットのペースなのかなっていう。そうですね、まあ、まあしっかりユット選手がこう追い打ちをかなんていうんですかね、ちゃんとこう攻められそうになった瞬間に返したりとか、うまくそこら辺はこういうとこもそうなんですけど。そうですよね、うまいですよね。まあ、でもね、やっぱこうちょっと若干気を抜く場面があったりすると思うんで、はい、まあ、石川選手はそこをこういかにつけるかなっていうので、こう、まあ、もうこれもう次ラストラウンドなんで、そうですよね、ちょっといかないといけないかなっていうふうに思いますね。はい、石川頭の中ではもちろん分かっていると思うんですが、なんとかこの第3ラウンドユットゼロを攻略したいということになっています。怖い、ナイス。まあ、逆にこのユット選手も、もうもっとノックアウトに出てもらうためにもガンガンちょっと行ってほしいですね。そうですね、はい、ちょっとプレッシャーかけて。お、ユットが出た、珍しくグッと出ました。ノックアウトは、タイ人でも普通にベルト取れますからね。そうですよね、座れ確かに、そうなんか、はいはい、やっぱ日本で結構こう人気の出るタイ人って好戦的なタイ人なんで、まあ、すごく分かれるんですよね。本当ですね、はい、
まあ、本人にそこを聞いたらベルトよりテクニックを見せたいなんて言ってたんですけどもいやテクニックはなんか確かに存分に見せてくれてる気がします。で石川選手が前日会見ではそのテクニシャンの嫌がることをやっていきたいっていうふうに言ってたんですよ。ちょっとそれがなかなかあんまりね出てるような感じはない。うまいですね。本当やられたらちゃんとやり返して自分で終わるっていう、はい、あでもちょっと疲れてきたかなですね。石川選手肘出していってますね、はい、肘打ちありのレッドルール、なんとか出ようという石川です。この展開は石川選手いいですね。休ませない方がいいと思う、はい、飛び込みましたがこの辺りは首相撲に持ち込んでいるユットゼロ。しっかりと足をもたれてしまっています。しかし行かなければいけない石川、残り20秒です。もう自分が勝ってること分かっちゃってますね。この辺りもうまいキックの出し方、ストップ、第3ラウンド終了です。これ悔しいですねいやー本当に石川はやりたいことの半分も増倉さんできなかったんじゃないでしょうか。そうですね、本当にまあタイ人のこう強みを存分に見せてきたっていうか、まあ、本当にこういいところを消されちゃった感じですよね多分、確かに第3ラウンドは少しゆっとも疲れが見えたかなという感じはあったんですが、それでも高崎さん、はい、第3ラウンドも石川思ったような攻めはできてない感じはしますもんね。そうですね、さあしかし判定はどうなるか。ジャッジ先着30対29青ユット、ジャッジ勝30対28青ユット。いやーやっぱり支配してたのは松倉さんユットですもんね。そうですね、まあ、本当にうまかったなっていうのが、はい、まあ、本当率直な感想ですね試合見てて、はい、まさしく私のテクニックを見てほしいと前日の会見で言っていた通りの試合を見せてくれました。ユットゼロ判定でこの石川直樹を下しました。いやとにかく高崎さん、はい、このユットゼロうまいとしか言いようがない。そうですね、ちょっとこう出続けるとしたらちょっと難攻不落な感じの、そうですね、はい、選手としては結構やりにくいですね。これそうですよね、やっぱりこう観客を気にしない選手っていうか本当にこうそれってすごく強みなんですよね。焦りとかも多分ないと思うんで、はい、まあ、日本人からしたらやりにくい対人ですね、とにかく勝つんだということですよね。というこの第5試合ユットゼロが石川直樹を判定で下した試合でした。